シュクたまになんか謎のね、効果音を発するんだよね。てててててててって言いながらコメント欄を探したりとか、おーって。よいしょって言ったり。ミンミ飲むって言ったり。ちなみにミンミはお水のことですね。うん。みんな言わないのかな、水のことミンミって。みんな言わないの、言わないのもしかして。シュクイしか言わないのかなこれ。よいしょ。たたたたた